今日はここで泊まります。Hoje a gente vai acampar aqui.雷もゴロゴロ鳴ってます。雨漏れはしてます。この辺りがちょっと心配だね。で、そろそろご飯が出たんで食べます。今日はご飯ビーフシチュー食べます。見にくく込んだりして真っ暗で何も見えないかな。こんな感じです。すごいね。ビーフシチュー美味しそう。いただきます。
はい、で、ここも。